今回はタープにしました。ロゴスのタープ。ロゴスのクーラーボックス。これなんか木の台。ニューアイテム。コロナのオーブン。かわいい。コードマンのスパイスボックス。かわいい。ポテジョグ。アイアンカット。かわいい。これも新しいやつです。今日の朝ごはんをどうぞ。これでーす。作る過程は少ないよ。いただきます。はい、今日は作る工程を取り忘れました。今日はピザとアヒージョです。あとなんかバーベキュー串とかなんか焼くっぽいです。ということでオーブンに入れていきたいと思います。はい、今日のお昼はこんな感じ。このピザのいろいろ乗ってんだけど、余ったアボカドをサラダにしました。そしてじゃじゃん、これがアヒージョなんだけど手袋忘れた。重い。エビとイカと白子とキノコとかアヒージョ。よいしょ。はい、では今日はピザとアヒージョと今バーベキューのお肉を焼いてます。先にいただきます。はい、ステーキ肉とのバーベキュー食べます。美味しいです。とても美味しいです。ではデザートのチョコフォンデュを食べたいと思います。マシュマロとビスケットとバナナです。いただきます。